ドリコノの新聞広告ドリコノは昭和時代前期に第2本郵便開講団社から発売された需要競争を歌った清涼飲料水。医学博士の高橋幸太郎は疲労回復のための研究を行っていた。そんな折栄養補給にブドウ糖の摂取が最も効率的であるとする巧妙な生理学者アーノルド・ドーリックの論文にヒントを得て5年の歳月をかけて 含む東栄養剤12月17日に特許取得という飲料水を開発し、ドリコノと命名する。ドリコノの名はドーリックのズーリー、高橋光太郎のイニシャル、コ、一番弟子の助手の中村松尾のイニシャル、N、さらに三人の助手に共通するイニシャル、O をつなげたものである。ドリコノの原料は、砂糖とグルタミン酸であったが、高橋は製法を秘伝にしていたことに加えて、 関係書類をすべて焼却してしまったため、詳細は不明である。色は、ウィスキーや蜂蜜の色に近い琥珀色で、成分の大半が、ドウ糖とか糖でありながら、甘いだけではなくほのかな酸味もあり、カルピスのように水や牛乳で薄めて飲用した。高橋は、ドリコのお商品化する考えは、持っておらず、病人や肉体疲労時の健常者などに分け与えていたが、 その味に惹かれた人々がこぞって、ドリコのを求めるようになる。個人応対では対応しきれなくなり、1929年に銀座三越と資生堂パーラーで販売されるようになる。三越では、濃縮液の状態で1便95銭にて販売されていた。1930年代の講談社の広告、雑誌会に薬業界に大夕日の、と銘打ち。 薬剤系製品の筆頭として、ドリコノが挙げられている同1929年9月19日、当時後段社の社長だった野間清二が高橋邸を訪れ、ドリコノを初めて試飲した。甘党でもあった野間は、ドリコノ大きに入り、翌1930年に高橋と販売契約を結び、12月1日に、第二本郵便会後段社長事部から、 全国での販売が開始された。1瓶 450cc 入りで1円20銭と、牛乳が1瓶6銭、コーヒーが1杯10銭程度であった時代としては、少々高価であった。野間はいくら使っても構わないと部下に指示し、大々的なキャンペーンを企画する。キングなどの当時の講談社の雑誌市場のみならず、試飲会やパレード、検証など、あらゆる手段が用いられた。 また、歌手の昭治太郎、女優の水野枝貴子、飯田長子、水谷八重子、作家の山中峰太郎などの著名人がドリコのファンであると紹介され、人気漫画の野良黒や女優の山地文子を用いた広告も展開された。1931年に大阪で開催された万望大博覧会には高さ21メートルのドリコの塔が展示され大きな話題を呼んだ。 こうしたキャンペーンの結果、1931年だけでも販売数220万本を超える人気商品となった。また海外にもドリンクルや特力値の名で輸出された。1934年にはドリコの温度のレコードが発売され、1935年には少女クラブでドリコというキャラクターを主人公にしたドリちゃん万歳という漫画連載も開始されている。 また、便乗商品として、ドリコの焼けという菓子や、ドリコの饅頭も販売されるまでの評判を呼んだが、いくら、ヒット製品となっても、ドリコのの製造は、高橋和人の手に委ねられていたことや、高橋自身はこれを量産化しようとしなかったため、工業化されなかった。また、瓶詰めや発送などには、高段者社員が動員されていた。やがて第二次世界大戦が始まると、 佐藤希美の輸入が滞ったため、ドリコノの,の生産は減少した。1944年9月にはついに、原料配給が滞り、ドリコノの,の生産は中止された。1934年5月30日、東郷平八郎の死去に際し、葬儀事務所へ東郷家から寄贈品が送られた。内容は、四季島20個入り2箱、菓子1折、果物1カご ドリコのが一折となっている。この葬儀に関しては、皇后、皇太后からも葬儀委員長以下に対して料理が可視された。1939年6月6日、日本陸軍は陸軍領末省に対し、北品方面軍用の飲料物を10万本手配して輸送するよう命令した。この飲料物は、ドリコのカルピス、セーピス、乳酸菌飲料原液、 粉末飲料などを適当に配合したものとされた。両末費は4万3000円を目ドとするよう求められた。ドリコの坂1954年に高橋はドリコのの製造を再開したが、独占販売を結んだ後段者との関係は失効しており、年間4から5万本程度を受注で生産していたが、1970年高橋本人の死により生産中止となった。 1979年には三越百貨店で高橋の老いが作成したドリコの復刻版が発売されたが4年ほどで販売終了した。ドリコのを調査した宮島秀則は老いに製法の公開を求めたが拒否されている。東京都大田区田園町府一丁目の旧高橋邸近くには現在でもドリコの坂と呼ばれる坂がある。また現在でもドリコの焼け屋。 ドリコのまんじゅうを販売する店もある。また、過去に大道ド,ドリンコが自販機で販売中の復刻道シリーズのレパートリー追加希望アンケートを募った際、ネット上や文献でドリコの,の存在を知っていて興味を持っていた消費者より投票が相次ぎ上位を占めたことがある。ありがとうございます。